後半の始まりにチベット語覚え歌を歌います。この歌はチベット古来の歌。チベットの子どもたちはこの歌で文字の読み方を覚えます。日本のあいうえおという文字を歌にしたようなものです。本日入場の際にお配りしたパンフレットに覚え歌の歌詞を重ねておりますので、ぜひ皆さんも歌ってみてくださいね。それではルリちゃん、お願いします。これからチベット語覚え歌を歌います。ぜひ聴いてください。担当してくださっているお二人を紹介します。クラリネット、アコーディオン担当のヨネさんです。バンジョー、ギター担当のジョーさんです。ここからはヨネさんとジョーさんに楽器の紹介や素敵な音楽を聴かせてもらいます。ヨネさん、ジョーさん、よろしくお願いします。私たち普段フランスの音楽を演奏することが多いものですから、この演奏はフランスの曲を2曲聴いていただくので、チベットからしばしフランスに飛んでいただくということになります。それではですね、1曲目は「デニシャー」という曲をまず聴いてください。
少ししたいと思いますが、こちらはですね、盤上という楽器になります。盤上を弾いているのがジョーさんですね。大丈夫ですと思いますが、ギターの弦、同じような弦が張ってあって、ただ太鼓にギターが合体しているような、そんなような印象の楽器ですけれども、この太鼓のような盤面があることによってギターよりも大きな音が鳴りますね。カントリー、ウエスタンのカントリーなどでよく目にする楽器ですが、こういったですね、フランスの大衆音楽、メゼットというスタイルの音楽を今聴いていただきましたが、こういったシーンでも使用される楽器です。ちょっとどこか能天気な音が出ますね。こういったバンジョーと、あとはですね、ギターを演奏していますが、これは普通のギターとちょっと違うところがあります。さて、どこでしょうか。丸い穴じゃない、なんか潰れたような穴になってますけれど、これはマカフェリギターといいまして、ジプシージャズ、マヌーシュジャズと言いますが、またこれもフランスのジプシーのですね、そういった方々の演奏する音楽シーンで作られた楽器と言っていいでしょうかね。ジャンゴ・ラインハルトさんですとか、そういった有名な奏者がいます。そういった楽器を使って演奏しています。私はですね、アコーディオンとクラリネットを演奏していますが、さっき、劇中でクラリネットを演奏しましたが、今アコーディオンをお送りしております。音楽室の、学校の音楽室で見かけたアコーディオンとちょっと違うところは、ピアノの鍵盤状ではなくボタン状になっております。左手側にもボタンがついているのは、こちらで伴奏するように作られておりまして、こういう低音と1個押せば和音が鳴るという大変合理的な楽器で、こんな風にですね、伴奏しながら右手でメロディーを弾くという風に、一人でも独奏ができるように作られております。ではもう一曲聴いていただきたいと思います。やはりフランスの大衆音楽ですが、こちらはメニル・モンタンといいまして、少しジャズのテイストも入った曲を聴いていただきます。
だきまして大変ありがとうございました。それではさて、お話の続きを見てみましょうか。電車に乗っていたはずが、いつの間にかチベットに来ていた子どもたち。次はどんな体験が待っているのでしょうか。どうぞご覧ください。誰だな。お祭りって本当にやってんの？私に知らなくて。でもおばちゃん、あっちの方でやってるって言ってたよね。ねえ、あっちってこっち？だから私に聞かないでってば。だって先頭にいるからさ。よっ、隊長。隊長！何勝手に決めてんのよ。あ、さっきのおばちゃんだ。おばちゃん！いや、あんたたちさっきの？ああ、よかった。どうしたんだい？お祭りやってるって言ってたでしょ。ああ、そうだよ。もうさ、場所が全然わかんない。どこまで行ってもずっと草っぱらでしょ。そりゃそうだね。私でね。おやおや、人がこんなに子供が生まれたんだね。違いますよ。この子たち、ずいぶんと遠いところから来たみたいで。へえ、遠いところからよく来たね。こんにちは。こんにちは。どうだい、チベットは。はじめはここがどこだかわからなくて、すごく不安だったの。頭が痛くなったり、胸がドキドキしたり。そうだったね。乗っていたはずの電車は見当たらないし、ピアノには全然間に合わないし、私もプールに行かなきゃいけなかったんだけど。そうなんだか、ずいぶん忙しそうな子供たちだね。でもね、チベットのみんな優しいし、だんだん好きになってきたよ。そう、そりゃよかった。そうだ、せっかくだから何かお話を作れませんか？私はまだどこの人のところに連れて行かなくちゃいけないんだよね。いいよ。じゃあ、あんたたちにぴったりのお話をしてあげよう。という同じ名前を持つ男たちの話。一人目の賢者は大工さん、二人目の賢者は王様の家来、そして三人目の賢者は王様。同じ名前を持っていても職業も性格も違う。大工の賢者は働き者で、そしてきれいな奥さんがいる。で、家来の賢者はとっても頭がいいんだけれども、ちょっとずる賢くて、その上、あいつが羨ましい、これが羨ましい、あ、いいなって何でも人のものを羨む、そんな男だった。ああ、羨ましいな。同じお屋敷に住んでたって、俺は家来で向こうは王様。同じ名前なのにな。それにあの大工の賢者、あいつにはあんなに綺麗なお嫁さんがいていいな。あの大工の賢者がどっか消えていなくなっちゃうとか、コロッと死んじゃうとか、そんなことがあったら俺の嫁さんになってくれるかもしれないのに、そんなうまい話ないかななんてよくないことを考えておりまして、王様のお父さん、大王様がお亡くなりになりました。チベットでは人が亡くなるとシラッタという儀式を行いまして、大きなそれを櫓に組んで、そこに
死んだ方をお祭りする。そして下から火を燃やしてブワーッと燃え盛る。その煙と一緒に魂が天国へ行く。そんな風に信じられております。大王様のお亡くなりになった日もそのシガッタの儀式が行われました。みんなが魂が天国に行きますようにとお祈りをしている時に家来の賢者鶴が仕えている。とっても悪いことを思いついちゃいます。いいことを思いついた。天国の大王様から手紙が届いたことにしよう。王様、王様、天国の大王様から手紙が届いております。何？天国から手紙が届いたぞ。どらどら。何？天国で屋敷を建ててほしいから誰か大工を送ってくれないかと書いてある。どうだ？誰かいい大工を知らないか？はい、よく存じております。それなら大工の賢者がよかろうと思います。早速呼んでまいれ。何も知らない大工さん。王様、お呼びでしょうか？現在天国の大王から手紙が届いて天国で屋敷を建ててもらいたいと。どうだお前、天国には行ってはくれないか？天国？いやー、そうだろう。そう簡単に返事はできまい。少し考える時間をやるか。いい返事を持ってまいれ。はい。ねえ、天国に行くってことは死ななきゃならないってことでしょ。いやー、こりゃ困ったな。だってあんな風に言ったけど天国に行きたくないなんて言った。お前、俺の言うことが聞けないのかなんて言ってバサッと殺されちゃうかもしれない。どっちにしたって俺は死ななきゃならないのかな。困ったなと考えていると、それがずる賢い家来の賢者が考えたことだっていうことに気づく。あいつの考えそうなことだ。こりゃ家来の賢者をちょっと一泡吹かせて王様を喜ばせる。そんなうまいことはないもんかな。あったよ、あった。シガッタの行われる宮殿から俺の家までトンネルを掘ったらどうだろう。そしたら儀式が行われてる最中一目散に逃げれば俺は死なずに済む。いやー、うまいことを考えついた。早速王様のところに行ってこよう。王様、戻ってまいりました。おお、大工の賢者よ、戻ってきてくれたか。それでどうだ。はい、喜んで天国に行かせていただきます。ただ天国で屋敷を作るとなると1年は帰ってこれないと思うんです。それで準備をしたりカカオと別れをつけたりしなきゃいけないので、準備にそうですね10日いや15日ほどいただけないでしょうか。15日経ったら必ず戻ってまいります。あ、それもその通りだ。分かった。15日経ったら必ず戻ってきてくれ。はっ、かしこまりました。大工の賢者は大急ぎで家に帰って奥さんに伝えました。そうですか。じゃああなたしっかり穴を掘って絶対死んではいけませんよ。分かっている。毎日毎日宮殿から家まで早くトンネルが掘れるように一生懸命掘り続けました。来る日も来る日も穴が開いた。やったー、ちょうど15日目だ。よかった。おい、これで安心して宮殿に行ってくれ。そうですね、行ってきてくださいって必
ず戻ってきてくださいよ。よし、分かった、行ってくるよ。王様、ただいま戻ってまいりました。おお、賢者よ。早速じゃあシガッタの儀式を行おう。はい、かしこまりました。そう言うと木の櫓がすっと組まれ、大工の賢者がシガッタに横たわりました。火がつけられ、と火が燃え盛ります。周りでは魂が天国に届くようにとお祈りしております。よし、今だ。大工の賢者は大急ぎでトンネルをくぐって、ただいま。よくご無事で。命からがらだよ。でもこれからが大事なところだ。これが見つかったら大変だ。1年間はじっとここで誰にも見つからないように過ごさなくちゃいけない。そうですね、それが大事です。1ヶ月が経ち、2ヶ月が経ち、1年が経ったある日のこと。王様、王様、大工の賢者よ、戻ってきたか。ただいま戻りました。そうか、それで天国はどうであった？はい、天国はとっても素晴らしいところでした。本当に楽しく過ごしてまいりました。大王様も大変元気にしておられました。それで手紙を預かってきたのです。なんと大王から手紙が。どれどれ。屋敷ができたことをとても喜んでいると書いてある。何々？今度は家来が必要なので誰か家来をよこしてくれと書いてある。おい賢者よ、お前言ってはくれないか。私。そうですね、大工のやつだって戻ってきて、しかもあんなに天国が良かったって言ってるんだ。こりゃ俺だって行ってみないことにはしょうがない。分かりました。行って大王様に仕えてまいります。そう言うとまた櫓が組まれました。そこに家来の賢者がすっと横たわります。火が燃え盛り、みんなで魂が天国へ届くようにお祈りをします。1ヶ月、2ヶ月、シガッタの儀式から経ちました。そして1年と過ぎたのですが、家来の賢者が戻ってきたということは誰もわからないのです。これで3人の賢者の話はおしまい。家来の賢者って別れちゃったの？チベットって悪い人はいないと思ってたのに。チベットにだってね、悪い人やら欲張りな人やら、そういう人はたくさんいるんだよ。だからね、みんなお祈りをするの。お祈りをするっていうのは謝るっていうことだからね。みんなだってそうだろ？お祈り？お正月の時だけかな。あとはお参りに行って欲しいものをお願いするとか。それはお祈りじゃなくておねだりっていうんじゃないか？でも大人だって受験受かりますようにとか宝くじ当たりますようにとかさ。あるある。そうか、それも仕方ないね。そうだ、みんなせっかくチベットに来たんだからお祭りに行ってお祈りをしておいで。そうだね。じゃあ私もそろそろ行くとするよ。準備があるからね。話してくれてありがとう。ありがとう。どういたしまして。それじゃあみんな気をつけていくんだよ。はーい。
ど、とっても素敵だった。そんなに褒めてくれて嬉しい。でもさ、今ちょっとだけ怖い話聞いちゃった。チベットには欲張りな人や悪い人間がたくさんいるって。そりゃそうよ。チベットにもたくさんの人や動物がいるんだもの。まだまだいろんな歌やお話があるのよ。私まだまだチベットのことを知りたくなってきた。僕も。じゃあもう一つお話ししようか。ここは大きな森の中。その森の真ん中に広い原っぱが広がっていました。そこにはとても大きな木が立っていました。その木はとても美しく、葉っぱは濃い緑色で大きな傘のように広がっていました。ああ、一日中歩いてくたくただ。うわ、でっかい木だな。大きな傘みたいだ。あれ、木の枝がおいでおいでをしているぞ。よし、この木の上で一眠りしていこう。その木の上でパルデンという名の旅人はぐっすりと眠っていました。夜も遅くなった頃、不思議な話し声に目を覚ましてしまった。悲しいな。なんだあれは。木の下を見回したパルデンは髪の毛がふさつきました。真っ暗な木の周りには星のように光るたくさんの動物の目が見えたのです。キラシさん、こんばんは。やキツネさん、こんばんは。お、クマさん、サルさんもこんばんは。やあ、こんばんは。お、カメさん、オオカミさんもこんばんは。やあやあ、皆さん、お元気そうで。どうもどうも。いい夜ですな。まったくですな。ですな。雪の獅子と動物たちが話している。こんなにたくさんの動物たちが集まって何が始まるんだ。さて皆さん、こんばんは。こんばんは。では今夜も話し合いを始めよう。始めましょう。今日はどんなことがあったか話してくれたまえ。まずオオカミさん。今日は一日中歩いたのに全然食べ物を見つけられなかったんです。何も食べてなくて腹ペコです。それは大変だったな。しかし隣のキツネを食べてはいけないよ。いけないぞ。いけないよ。いけませんよ。はい。ではカメさん。私はカエルさんと一緒に泳いで遊びました。それはよかった。友達を大切にな。ではサルくん。今日は悲しい出来事がありました。人間はなんて愚かなんでしょう。おう、人間が何をしたというのだ。ぜひ聞かせてもらおう。もし私が人間だったら困った者を助けるために何でもできるのですが、でも私のような大ぶるだらないことは相手にしてもらえません。もったいぶらないで、さっさと話しなさいよ。そうだ、話してまあ皆さん落ち着いて、サルさんの話を聞こうじゃないか。川のそばに住む家族のことなんです。一人娘がいるのですが、もう3ヶ月の足の怪我で苦しんでいます。ところが両親はどうやって治したらいいのかわからないのです。もし私が人間になったら困った者を助けるために何でもできるのですが、その娘は見たことがある。かわいそうに。どうしたらいいんだろう。サルさん、みんなに教えてあげなさい。この家族の家の前にカエルが住んでいる大きな岩
ルがあります。そのカエルは重い病気です。親がそのカエルを金の皿に乗せて川へ連れて行けばすぐに治るでしょう。その通りだ。猿さんは治し方をよく知っているな。私たちは昔から何度も人間に話しかけてきた。しかし人間たちは決して聞こうとしない。もう放っておくしかないだろう。かわいそうな娘ですが仕方ありません。その後、すべての動物が今日の出来事を話し、雪の父が答え、今夜の集まりは終わりました。動物たちがみんな帰ったのを確かめて、ハルデンも用心深く傘抜きを折りました。動物たちがこんな話をしているなんて全く知らなかった。だけど猿の言っていることは本当なんだろうか。賢い雪の獅子もその通りだと言っていたけど、そうか、動物たちは僕を呼んだのかもしれない。娘を見つけて助けてほしいと僕を呼んだのだ。よし、すぐ出かけよう。ハルデンが娘の家を見つけた時はもうすっかり朝になっていました。扉を叩くと父親が暗い顔を出しました。どなたですかな。私は素です。娘さんの毛を直してやってほしいと村の人に言われてきました。それはありがたいことです。どうぞお入りください。夜はお医者さんが来てくれたぞ。すぐ直してもらえるからな。娘さん、すぐ元気になりますよ。私の声が聞こえていないようだ。お父さん、急ぎましょう。家の前にあるという大きな山のところへ連れて行ってください。こちらですが。なんだ、カエルがひっくり返っている。お父さん、祭壇の金の皿に肩を乗せて持ってきてください。はい。お父さん、これを川の浅いところに置いてきてください。川の水でカエルが元気になれば娘さんも元気になります。そんなことで娘が元気に？今まで何をやってもダメだったんだから騙されたと思って。ノルマ良くなったのか？お父さん、急に目が覚めたの。足も全然良くないのよ。先生、ありがとうございます。こんなことで治るとは思っていませんでした。お父さん、よかったですね。ありがとうございました。ありがとうございます。どうやってお礼をすればいいのやら、私の持っているものなら何でも差し上げます。いいえ、何もいりませんよ。困っている人が幸せになればそれでいいのです。ありがとうございました。ありがとうございました。娘の家は幸せに満ち溢れ、壁や屋根の色もすっかり明るくなりました。ハルデンは家族に別れを告げて草抜きに戻りました。そして木に登り、いびきをかき始めました。やがて居眠りをしていたハルデンは虎の大声で目を覚ましました。川から離れたところに住むあの家族は全く何も知らん。毎日水を汲みにものすごく遠い崖の泉まで通ってるんだ。そんなに遠く？どうして考えないんだろう。分かってないな。家の横の切り株を掘り出せばいくらでも水が出てくるのに。その通りだ。トラさんはよく知っているな。私たちは昔から何度も人間に話しかけてきた。しかし人間たちは決して聞こうとしない。もう放っておくしかないだろう。かわいそうな家族ですが仕方ない。その後、いつものように全ての動物が今日の出来事を話し、雪の獅子が答え、今夜の集まりも終わりました。
ルデンは次の日、急いで水に困っている家族を訪ねました。そしてタラの言った通りの方法で水を見つけ、家族を助けてあげました。水を見つけていただきありがとうございます。どうやってお礼をすればいいのやら、私の持っているものなら何でも差し上げます。いいえ、何もいりませんよ。困っている人が幸せになればそれでいいのです。娘の怪我を治していただいてありがとうございます。パルデン様、ぜひこの森の長になってこれからも森の人々を助けてください。パルデン様、お願いします。わかりました。この森の人々を助けるために頑張りましょう。でも私はほんのちっぽけな人間に過ぎないのですよ。ありがとうございます。パルデンが森の長になり、数年が経ちました。そこへ友達のクンジョがやってきました。クンジョはパルデンが森の長になった秘密を聞きに来たのです。やあ、くんじょ、久しぶり。やあ、パルデ、ずいぶん偉くなったじゃないか。おめでとう、素晴らしいことだ。いや、僕は偉くなったわけではない。この森の人々を幸せにしたいだけなんだ。ところで、一体どうやって森の長になったんだい？パルデンが動物たちの集まりの話を全部話してあげました。クンジョは同じことをすれば自分も森の長となってうんと偉くなれると思いました。クンジョはその晩、傘の木に登り、動物たちがやってくるのを待ちました。ところが動物たちが集まったその時、クンジョの乗っていた枝がポキリと折れました。あ、人間が傘の木から降ってきたぞ。ひえ、壁が喋ってる。お前は私たちの話を聞いていたな。お前は偉くなるためにその話を使おうとしていたな。そのつもりは。嘘をつけ。俺にはよーくわかるぞ。そういう人間は私たちのマンゴーアイランドが一番だ。そうだ。わあ、助けてくれ。待て。これで傘の木というお話はおしまい。クンジョ、動物たちに食べられちゃったの？さて、どうかしら。だってくんじょはずるいもん。くんじょはしょうがないわ。チベットって動物の方が賢いのかな？なんか人間はいまいちだな。でもさ、パルデンはとってもいいことしてなかった？そっか。パルデンみたいな人もいるよ、きっと。だよね。何か気になることあった？どうしたの？私たちが住んでいる国のことを考えていたの。このチベットとは違うところがたくさんあるなって。そう。でも、クンジョやパルデンやたくさんの動物たちがいたところと変わっていない大事なこともあるのかなって。そうね、チベットでは動物たちに教えてもらうこと今でもあるの。へえ。だからあなたが言った通り、私たちの住むチベットにもあなたたちが住む国にも大切なことがたくさんあるはずよ。あら、準備できたのね。わあ、綺麗な服。あれ、どうして千葉来てないの？これ始まっちゃうよ。千葉って何？この服の名前持ってないよ。持ってないよ。じゃあこれ着て。私たち
して着せてもらいましょうか。そうだね。こちらはご利用いただきありがとうございます。この列車はただいま車両点検のため5分遅れで運行しております。お急ぎのお客様には大変ご迷惑をおかけしておりますことをお詫びいたします。やっべえ、すっげえ寝てた。白石、もう過ぎてる？朝じゃねえよ、起きろって。何ここ終点？うそ、寝過ごした？なんかどっかで聞いたことのあるやりとり。大変お待たせいたしました。次は白石に到着いたします。さてと、降りなきゃ。わっ、何この服。あれ、なんでこんなの着てるの？てか、みんな同じの着てるし。夢見てるのかな？知らないはずなのに知ってるみたいな。私もこれ着て、こんな踊り。あ、それ、さっきまで踊ってた気がする。あ、思い出してきた。私たちさ、電車に乗ってたよね。だけど、いつもと違う、とってもいい時間を過ごせたよね。
から本日の出演者をご紹介いたします。今回一緒に出演してくださったヒマラヤ県サパンナの三手谷観劇さんです。音楽を担当してくださった米さんこと長崎明子さんです。同じくジョンさんこと小林智子さんです。そして今回劇、歌、踊りに挑戦させていただいた北郷児童会館子ども運営委員会クローバーのメンバーです。最後に子ども運営委員会卒業生の中学2年生の平間環奈ちゃんが友情出演で参加してくれました。それでは環奈さんお願いします。それではチベットのルンタで最後を飾りましょう。チベット語でルンは風、カが馬の意味です。チベットでは峠やお正月の時に世界の人々の平和を祈って掛け声をかけながらルンタを空に巻きます。地面に落ちたルンタを持ち帰ると幸せになりますので、皆様ぜひお持ち帰りください。それでは練習をします。皆さん立ってください。皆さんいいでしょうか。よろしいでしょうか。それでは練習をします。私がキーキーソーソーと言ったら、皆さんでハギャローと言いながらルンタを空に巻いてください。それでは練習をします。キーキーソーソーハギャロー。それでは本番です。キーキーソーソーハギャロー。本日はありがとうございました。これから子どもたちがお見送りさせていただきます。皆様お忘れ物のないようお気をつけてお帰りください。